5. Drive.小松の味。何食べてんの？食べる？しめ鯖。小松さんがあれやってくれたんだって。まだ熱い？あ、これもういけるよ。これ冷やした方がうまいと思う。マグロも持ってきた。マグロ？マジで？冷凍マグロ？コスコでこの布を買って一応持ってきてんな、さらしあったしなって言って、たださ、あれはなんか家用のさ、こうどっかからどっかにこう柱にこうつけてピーンって貼るみたいな、なんかこういうのがなくてさ。あ、でもこれはあれどう？うまい？いいね。念願の湖畔キャンプ。
Puppy. So cute. Lo wait Sorry. He's a Rottweiler. Oh, so Oh cute. my god. That's about 7 weeks. Oh yeah? Oh my god. So cute. Oh. He's scared of everything. Sunny, come on. Oh my god. Yeah, they're always small and they grow. Yes. Only 7 months old. Oh my god. I know. Right? Yeah. Wow. Beautiful. Yeah. Thank you. すぐ足入れてね。No problem. 痛いんだじゃん。見て。あ、緑が入ってるじいい感じ。シュシュン。どんぐらいの厚めがいいと思う？ゃん。薄めでいいと思う。すごいなこれ。ちょっと弱くしよう。うん。虫がすごいねやっぱ。水場だねやっぱね。焚き火だ。キャンプファイヤーや。こんぐらい薄いから普通にやってるよね。でもさ、ああいうさ、米系のさ、スーパーのこういうマリネの肉ってうまいんだよね。なんかしみしみだし。めっちゃいい匂い。うん。まーちゃん。うまっ。なんでそれ。今度ね、1ヶ月がどうかな。その入ったクリアの四角いボックスの中に全部入ってオーロも入ってる。お菓子売ってた。お菓子売った。ありがとう。受け取ってたよ。嘘。びっくりする。モーニング。おはようございます。あー、